おはようございます。めぐりかみたいちです。今日はスズキのポワレ、ブールブランソースを紹介していきます。フランス料理の魚料理で、ソースといえばソースブルブランっていうぐらい有名なソースですね。クラシック、基本的なソースです。それを紹介していきます。あと、スズキのポワレですね。魚のポワレの仕方をじっくり説明していきたいと思います。それでは始めましょう。それでは、ブールブランに使うエシャロットをエプリシェしていきます、もちろん腐ってない確認して根っこを残しながらですね、後でしずれしますので根っこを残してエプリシェしていきます。その後半分に切って、あと縦にですね細かく切り目を入れていきます。はい、この時包丁ですけどもよく切れる包丁を使ってください。もし繊維を潰してしまうような感じでやるとですね、エシャロットの臭みがソースに出てしまいますので気をつけてください。はい、素でし終わったら鍋にエシャロットを移して白ワインですね。できるだけ、酸味の効いた白ワインがいいと思います。を入れて、あと塩を一つまみですね。あと白ワインビネガーを入れて、まず沸かしていきます。まず沸くまでは強火。強火ですけども、鍋のサイズを気にしながら周りが焦げないような感じで強火で沸かしていきます。一度沸いたらですね、2、3分ずっと沸かしてやって、その後火を弱めます。なぜかというと、まずアルコールを飛ばすために2、3分沸かし続けますね。その後火を弱火にしてじっくり1時間ほどかけて、レデュイに詰めるんですけども、なぜかというと、やっぱり白ワインと白ワインビネガーの酸がありますので、エシャロットから旨味が出にくいんですね。なので、ゆっくり時間をかけながら、1時間ほどかけて、4分の1ぐらいになるまで、液体が4分の1になるまでゆっくりレデュイしてやります。はい、1時間経って4分の1ぐらいまで液体がレデュイされました。煮詰まったので、モンテオブール、バターでモンテしていきます。バターは無塩バターを使っています。もちろんキューブに切って冷蔵庫に入れて硬いバターですね。で、液体の方はちょっと沸いてる状態にしてモンテしていきます。いろいろやり方あると思いますけども、煮詰まった段階でパッセしてからバターでモンテしてもいいと思いますけど、私は個人的にエシャロットが入ったままモンテして後でパッセする方がよりエシャロットの風味が、ソースに移るような気がしますので、こちらの方をおすすめします。はい、仕上がりましたので味見をします。重要ですね。常に味見はしてください。で、塩が足りないので塩を足して、あと酸味ですね。フレッシュの酸味が欲しいのでちょっとだけレモン汁を入れて仕上げていきます。はい、ここでパッセですね。パッセ、こしていきます。この時マリーズゴムベラできれいにソースを取ってですね、パッセしていきます。この後よくプレスですね、押していきますね。この時エシャロットからまだ旨味が残ってますので、きっちり押して、旨味を出し切ってください。ソースブールブランの完成です。それではスズキの方、汗染めですね、下味をつけていきます。まず塩ですね、塩と胡椒、両面にきっちり塩胡椒してやります。汗染め、下味をつけることですね、塩胡椒で、両面きっちり塩胡椒してやります。それではポワレしていきます。フライパンですけども弱火ですね。弱火でほんの少量のオイルをひいてあります。今回オリーブオイルを使ってます。で、皮目を下にしてですね、皮目の下に油が入るように丁寧にフライパンに置いてあります。この時常に弱ですね。弱火で、火加減は弱火でゆっくり焼いています。この時一旦多少反ってきますね。反り返ってきますけども、あまり押さずにそのまま弱火でじっくりほっといてやります。これ反ってきたからといってですね、ギュッと押してやると皮が逆に縮んでしまいますので、このままゆっくり、押さずにですね、ほったらかしにしてやりますとまた皮が元に戻ってきますので、このままじっくり弱火で丁寧に焼いてやっていってください。油は極力少なめですね。少なめでじっくり焼いてやった方がいいと思います。皮目だけをカリッと焼きたいので、油が多いとですね、身の部分まで焼けてしまう、揚げてしまう形になってしまいますので、このような少量の形でじっくり皮目を焼いていってやります。で、これぐらいですね、半生ぐらいになってきたところで、フライパンの火を止めてひっくり返してやります。そうするとですね、余熱でじっくり火が入ってですね、しっとり上がります。それではドレスしていきます。盛り付けしていきますね。先ほどのソースブールブラン。これ温め直すと気をつけないといけないのが絶対に沸かさないでください。沸いてしまうとですね、分離したりだとかしてしまいますので気をつけて
温め直してください。それをお皿の一番下に引いてですね、最後先ほど焼いた魚を真ん中に置いて完成です。今回紹介したブールブランソースですけども、非常にクラシックで基本的なソースです。ただですね、すごいバリエーションが広がります。例えばシュブレットを入れてもいいですし、香草ですねを入れてもいいですし、あとキャビアですね、あと、日本だと生の青のりだとか入れてもですね、非常に美味しいです。なのでぜひ、試してみてください。それではお疲れ様でした。ボナペティ。